冷蔵庫の湿気対策、これやってみて。クラクションは危険を回避する必要があるとき以外は使用禁止。ご飯に一つまみの塩を入れて炊くと甘みが引き立ち、味が締まる。鶏肉をヨーグルトにつけると酵素で柔らかくなる。登録して、その時に備えよう。フライパンのテフロン加工は強火で傷みやすい。トースターで餅を焼くときは餅の上に醤油を垂らすとくっつかなくなる。インスタントコーヒーは凍らせると風味が長持ち。新聞紙を引くと冷蔵庫の中の湿気を吸い取る。